ナワディを出発して約5時間パンの町に到着しました。というわけで今日から4泊ミャンマーのパーンに滞在します。パーンはですね、自然豊かで美しい観光資源が数多く存在していると耳にします。さあ今日からパーンの旅が始まります。なんていうのかな、まだ着いたばっかで言うのもなんだけど、なかなか活気がある街っぽいね、パーンはね。あ、ここがね、あれだ、ソーブラザーゲストハウス。ね、外国人旅行者に人気のソーブラザーゲストハウス。よく、いろんな人のね、ブログなんかでも出てくるとこですね。なんか、あれだね、どこの街にも、外国人観光客、特に欧米人、なんかちらほらね、見かけるんだけど、みんな観光に行っちゃってるのかね、なんか一人もいないね。地元の人ばっかって感じで。あったあった。これがね、僕が予約した今回のホテル、ギャラクシーホテル。ね。そうです。今回パーンでお世話になるのは、ギャラクシーモーテル。ホテルじゃなくて、モーテルです。部屋はそれなりに年季が入っていますが、大きなダブルベッドで寝心地も良かったです。そしてエアコンは完備で、冷蔵庫もついています。その冷蔵庫で冷やした缶ビールを、この小さなテーブルで飲みましたよ。さあ、部屋の奥には窓があります。2泊以上の滞在はね、やっぱり部屋に窓があるのは嬉しいです。そしてトイレはシャワーと同室ですが、そのシャワー、お湯の量、それから温度、文句なし、バッチリでした。トイレはですね、まあご覧の通り普通です。そしてアメニティもね、ちゃんと揃っていて、やっぱりこの辺はいくらミャンマーでもゲストハウスとはちょっと差がありますね。そしてギャラクシーモーテルのいいところはですね、朝食がですね、毎日メニューが変わるんです。とっても美味しくてね、これは嬉しかったです。誰ですか、ミャンマーの料理は脂っこいとか言った人。全然美味しかったですよ。そして朝食も美味しいんですが、何よりこのモーテル、やっぱりね、宿泊業へのね、愛を感じるんです。ゲストへの演出もそうなんですが、何よりスタッフ全員対応も良くて愛想も良くて、またね、パーンに来た時はここに泊まりたいなって本当に思いました。強い雨がね、止んだので、ちょっとね、パーンのこの辺の街をちょっと散策してみたいなと思います。それでですね、ちょっと Google マップを見ていたら、パーン地名発祥の地なんていうところがあったんでね、それがね、ちょっとどうもね、川沿いにあるみたいなんで、ちょっとそこ行ってね、見たいと思います。というわけでやってきたのはシュエインミョーパゴダ。ミャンマー寺院のしきたりに沿って境内を進みます。すると目の前に大きな川が現れました。川の名前はサルウィン川。パーンの貴重な水源ですね。土産物屋の前を通り、さらに奥へ進みます。すると、パーンという地名の由来となるモニュメントを発見しました。そのモニュメントは、カエルと竜。そうなんです。川のほとりに住む偉大なカエルはですね、その昔、神通力のある宝玉を持っていたんですね。それで、帝釈天は宝玉欲しさに竜に変身してカエルを襲ったという話があるんです。そこからカエルとパクの言葉を合わせて地名のパ
パーンとなったようなんです。ね、このように昔の話、面白いですね。じゃあね、ちょっとここら辺で遅い昼ご飯にしてみよう。もう時間はね、4時半近いんだけど、遅すぎんだけど、宿の人がね、美味しいよって勧めてくれたね、お店にね、来てみたいと思いますね。もうラッキーとっていうかな。ということでやってきたのは、宿泊したホテルからほど近いラッキーワンレストランです。外の景色が見える通り沿いの椅子に腰をかけると、注文したのはフライドライスです。お腹は空いてるけど何を食べたらいいか迷った時、とりあえずフライドライス頼むのが旅の定番です。ホテルの人がおすすめするだけあって味は美味しかったです。食事を終えると今度はビールで一杯やります。こちらのミャンマービールボトルで2800チャットでした。移動の疲れを癒すこの一杯、いやーうまい。いやちょっとねゆっくり休みたいっていうのもあったんだけど、ミャンマービアの大瓶かなあれは、2本飲んだらね結構ちょっとね気持ちよくなってきちゃった。まあちょっとこの後ね、パーンのナイトマーケットがあるってことでね、そこでね結構屋台がいっぱい出てるらしいんですね。じゃあねこれからね、ちょっと距離はあると思うんだけども、パーンのナイトマーケットへ向かってみよう。はい。あら何これ、なんかすごい音楽なってる。クラブかな。あれクラブじゃないねこれ。消防車がいっぱいあるけど、なんか消防署だねこれね。消防署なのになんかクラブみたい。どうなってんのこれ。どう見ても消防署だよね。不思議。クラブじゃんこれ。そうなんです、ネオンギラギラ音楽ガンガンの派手な消防署でした。なんかあれだね、車も路上駐車が目立って、ちょっと明るい場所が見えてきたら多分ここで間違いないね。時計塔からね徒歩10分ぐらい、うん、全然歩けない距離じゃないけど、暗いのとね、あと野犬が多いのがちょっとなんかなね。あー結構すごい賑わってますよね。ということでやってきたのはパーンのナイトマーケットです。行政機関が集まるカンターヤ湖に隣接していまして、昼間見るとこの湖ねとっても綺麗なんです。結構もうちょっとあれかな、閑散してるのかなと思ったら賑わってる。なんか人がすごい集まってる。なんか初見でこういうとこ来るとどういうところで食べたらいいのかよくわからないよね。よくありがちなのがこう賑わってそうなとことか、あとはね、まあ、何が食べたいって目的があるとね結構早かったりするんだけども、大きなお好み焼きみたいな屋台に目を奪われていると味見をさせてくれました。うん、なんだろう、ちょっとなんか油の味が結構すごいこれ。なんかね塩分がある、なんかすごい、うん、塩分、塩今度は別のミャンマー人に話しかけられます。はい、コリア No, Japan、 はい、I'm Japanese。 目の前の屋台が気になっていると説明してくれました。そこはミャンマーの国民的料理モヒンガーの屋台だったんです。ということでモヒンガーいただきます。料金は1杯500チャット、安いですね。味はねカレー風味の味付けとなっているんですが、卓上のパクチーなんかをねこうやってハサミで切って入れて好みの味付けに仕上げます。さてさて、いただきます。これがですね、本当に美味しかったんです。みんな見てると、箸とかで食べないんだね、スプーンで食べないんだね。
ても満足したパーンのナイトマーケット、連日通うことになりました。時計塔のあたりまで戻ってまいりました。なんかね、昼間この辺空いてた店、もうシャッターが閉まってね、結構寂しい感じになっちゃって、まだね、今時間はね8時、土曜日の夜の8時なんだけど、どっかで缶ビール買える店でもないかなと思って今ホテルへ向かってる途中なんだけど、これ夜もビール飲まないで過ごすとなると、すごく健全な旅になっちゃうねこれね。と言いつつまだ空いてたお店で缶ビール買っちゃいました。宿の近くの、商店で、ビール買いました。だけども、なぜかミャンマービールは売ってなくて、置いてるのはタイのチャンビール。なんでチャンビアしか置いてないんだろうね。さっぱりよくわかんないけど、全く酒がないよりいいんで、とりあえず買いました。ということで宿の前でございます。ちょっと時間は早いんだけど、今日はもうね、ゆっくり休みましょう。で、明日また、観光に出かけたいと思います。はい、おやすみなさい。全然ないよ。ハロー、ミンドラバー、ワンサウザン。ねぶったんね。